昔のそのまた昔とある貴族の仲良しな兄弟か略称深夜が呼ぶ席につけようけどナイフとフォークで応戦いたしますのだって僕らはブルジョアの立派な立派な貴族様なんですですのひれ伏せ組ん君との違いをバイバイスロイ見せてやるぜ。おい待って待ってまた勝手にそんな見抜けるような果てるかもしってはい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 お兄様の仰せのままにムカつくぜマジムカつくぜ兄に対して生気な態度時の声ゴングも鳴らせ喧嘩も罰で宣戦布告いたずらして悪乗りしてほらほら青テクスタイルでお安い母ちゃったら毎度ありがとうね君の負けじゃただ引き出した青い愛の駆け引きで決める兄の威厳にせるため雨と雨ひばれ散り散る両者の目と目俺を誰だと思ってるくらい俺様がルール向く下手じゃないひよってないちょっと勇気が足りないだけさあさあ皆さんお手を拝借当たり前なら余裕者ひしゃく踏まれながらにして地ではきらめく人生がスタート当然です見てみな優勝はガチ勢ハイロンバーハイロンバーハイロンバーもらってくぜ V サインはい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 花丸よくできましたムカつくぜマジムカつくぜ僕に向かって減らす口なんざとっておきを君に見舞え報復制裁挑発しちゃって意地悪して一枚上チャンスはもらってくスタンスでツッコミツアーチョーチョー不敗に草まだれ君の負けよちよちけど君だけがポッヤキョウポッハ僕に似合いのライバルドオウイヤ落ちるのもへこんでんのもトゥスセイトゥスヤトゥスハ調子狂わされるから今宵もてめえとやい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 お前がいつも一人で暴走するから俺が死ぬのかにされなくなるんだろうがあと俺は別に下手じゃない慎重なだけリスナーさんたちもいただろうお前ずっと通話しばっかりだってああもううるせえムカつくぜマジムカつくぜ憎まれ口はお口もチャック時の声ゴングも鳴らせ次世代エンペ